はい、今回はコーラハイ飲みしたいと思います。ダイヤちゃんがちょっと邪魔しちゃうかね。ちょっとお家の中にね、そっちじゃない、お家はここだ。はい、ではやっていきたいと思います。よーいどん。やべ、ゲップ出ます。いきます。500ml のコーラなら結構早く飲めます。マックのコーラ結構厳しいですね。運動した後とかは 500ml のコーラとかオランジーナが一番早いです。僕の飲むのはオランジーナはまあ1分ですね。おいしい。じゃあ今回はこれで動画終わりたいと思います。高評価してください。ではチャンネル登録は PC 版で見ている方はこちらから、スマホで見ている方はこの動画の概要欄からお願いします。せーの、アデュー。やばいかもしれない。